第三次世界大戦は起きますが、じゃあ日本が参戦するかどうかっていうのがやっぱみんな気になりません？そうですよね。はい。します。するんだ。中国という国は、なくなります。ドラえもんのように、人間が社会です。2100年は。わあ。実はね、今日はね、皆さん私のことをお忘れかもしれません。私は金星人でございます。そうでしたね。待ってました。はい。宇宙人シリーズ。でね、巷ではよくコメントで見ていると、はるさん予言してくださいとかね、この地震どうなりますかとか、戦争どうなりますかとかっていう話が結構聞かれるわけですよね、コメントで。で、当然ね、この災害に関することは僕前も言いましたが、人々の恐怖を煽りすぎたりとか、生きてる人間のその生活、この世での勉強に支障をきたすことは、明確には言えないんですけれども、ちょっと考えたの。2100年の2100年。2100年の日本がどうなってるかっていうところの視点から話をしていく未来予言って面白いんじゃないですか。確かに。未来予言って要は先のことを想像する。じゃなくて、もうこうなってるよっていうところから話を紐解いていって、現代につないでいく方、新しいかなと思う。あれはね、生きてるね。2100年。ギリギリ生きてます。生きてます、生きてます。生きてる。もう、わかんないですよ。いや、わかんないですよ。帰ってるかもしれない。それも含めて今日説明します。そういうこと、ただ、皆さん、これはね、いろいろとやっぱり、見る人たちにとっては、何をこんなことお前断言してんだ、けしからんなんていう人もいますので、エンターテイメントチックには言います。ただ、これだけ分かっていただきたいのは、私は立場上嘘は言わないです。だから、そのあたりをうまーく、受け取っていただいて、なるほどねっていう感じ。受け取れない方は逆にもう、今の時点で、もう見ないでください。ブチってね、言った方がいいね。もう、2100年の、地球の状態を話させてください。私に。ぜひぜひ。で、それ質問に対して僕がペラペラ喋っちゃうとつまんないので、お二人に今日はね、代表して娘あやねに。考えていただいてるので。皆さんが気になるかなっていうね、質問をね、考えてみました。一個一個がちょっと長くなるので、もしかするとシリーズになっちゃうかもしれない。いいじゃないですか。ね。はい。はい、じゃあまず一つ目。これから先に世界大戦はありますか？これもね、結構気になってる。第一次世界大戦、第二次世界大戦、次第三次世界大戦ってことね。あります。それはある。はい。いつ頃だと想像しますか？近い未来ですか？2025年。こういうところちょっと明確にしませんが、2030年までにはあります。じゃあ割と近めの未来に。ありますね。その時に、じゃあ日本が参戦するかどうかっていうのがやっぱみんな気になりません？そうですよね。はい。します。するんだ。ということは憲法改正されるってことですか？はい。憲法も改正されますが、それ以前に攻められるので、要は、台湾を含めて、台湾有事から中国が動いて、日本までっていう形になると思います。これは言っていいと思います。これ中国言っちゃって大丈夫？はい、いいです。なぜかというと、最終的に世界大戦の主戦場は、前にアフガニスタンとかいろんなこと言いましたけども、もっと一つ今日具体的に言うと中国が、一つの主戦場になります。で、中国という国は、なくなります。はい。中国がなくなるぐらいの大戦がでも起きる。要は、中国が、このままでいくとね、じゃあ現代に戻りますよ。2020年から見て、じゃあ、その先の5、6年の間に戦争が起きると考えた場合に、じゃあ皆さん想像してください。今、バイデン大統領ですよね。バイデンさんは今中国とロシアをくっつけようとしたりとか、いろんなことで、いわゆる大陸のやってますけども、このままいくと、次の、11月の大統領選ではトランプが取ることはほぼ間違いないんですよ。これはもう今で言っておきます。トランプさんがなった時に、また反中国側に行きます。トランプさんはロシアと組みたい。なぜかというと新興国だから。どうしても今後、いろんな面で経済的にロシア、インドは強くなるだろう。そうなってくると中国は面白くない。
面白くないから、当然孤立していくわけですよ。ロシアとも切れちゃうと。そうすると、まあ今こんだけバブルも崩壊して、次の活路が見出せない中国は、まあ戦争という形を使って、まあ自分たちの国の経済へまだ戻そうとします。そしたら一番今やりやすいのは台湾ですね。で、台湾っていうのは、まあ言ってしまえばもう日本に近いわけですから。ね。当然日本も被害を受けます。で、これ分かっていただきたいのは、ウクライナとロシアの戦争の時に、はい、まあ、実際アメリカ介入しました？いえ。なんで介入しないか分かります？これが新しい戦争の形なんですよ。第二次世界大戦まではアメリカも戦ったんですよ。はい、すぐに。速攻で。そうですね。でも今の新しい戦争って、いわゆるアメリカは戦わない。アメリカに関係する国々が代わりに戦ってくれる戦争っていうのを一回見せてるわけですよ。要はウクライナとロシアが戦ってるバックで時間が経って時差で、まあトルコが武器を供給したりとかしてますけども、実際はアメリカの兵器もいっぱい行ってると。で、兵器しか出してませんよって言ってますけど、最新兵器ですから。それはアメリカの軍人も行かないと動かせないんです。つまりアメリカ兵も行ってるわけですよね。このように時差をついていく戦争っていうのが今後の戦争の主流になりますよっていうのが僕が見せられてるんですよ。ということは、台湾有事が起きた時に、アメリカはやらないってことです。要は同盟国だから最終的には戦争に加担しますが、一番最初の2週間ぐらいは間違いなく日本の自衛隊と中国の戦いになります。で、この時言ってるのは、めちゃくちゃ日本の自衛隊が強いらしいです。でも強そう。沿岸で守るらしいんです。日本に一切入ってこない。核も落とさない。で、そうこうして戦ってるうちに、まあ、第1波、第2波ってあるんだけども、ここまで攻められたらまずい、竹島どうとかあるけども、まあ、竹島ぐらいまで来るけども、基本的にはそこで守りきる。その間にアメリカが出てくる。で、他の国々が国際的に中国何やってんだっていうふうにして攻めてくる。で、中国がなくなる。っていう形にはなると思います。でもだからかしら、先日、石垣島で島民のこの J アラートによる緊急避難訓練がやっぱり大々的に島挙げて行われていたらしくて、で、島の人たちはもちろんミサイルなんか飛んで来ないでしょみたいなことを言っている方が多いらしいんですけど、今の段階では飛ばさないですよね。飛ばす理由がない。でもそれはウクライナ、ロシアの時もそうだった。ガザもそうなんですよ。そういうふうに、まあ何が起きるかわからない。ただそれは意図する部分があって、国が次の政策を打てない、国策を打てない時には戦争という形を取ってきますよね。だからロシアもウクライナも、まあ全部事情があってね、そういうふうにしていることなので、まあ次の大統領選っていうのは本当に大きいんですね。今一生懸命バイデンさんが、記憶力がないよねってことを突っ込まれながらも、いや、俺は記憶力があるんだって言って、どんどん間違ったスピーチをしてて、もうみんなでやめろっていう今ところまで来ちゃっているのでね。そういう意味では、トランプが間違いなく取ると思います。でもまさにトランプさんがちょっと問題発言してたじゃないですか。何かこう有事の際に、この NATO 軍、実際こう軍事費が少ないところは、自分たちは助けに行かないぞと。はい。もっとこう自国でね、はい、要は、しっかり守りなさいよっていう。これはもう最初からトランプ言ってて、アメリカファーストなので、彼らはね、アメリカが得することしか言いません。ただ、日本と、これ皆さん分かってくださいね。日本とアメリカは同盟国なんです。どこまで行っても。だから、まあ、それに関しては、戦争を仕掛けられて、全く何もアメリカがしないってことはないです。必ずあります。で、同時に実は準同盟国っていうのを知ってます？準同盟国わかります。知らない？カナダとか、フランスとか。実は他に準同盟国を組んでる国も日本ってありますから、まあ、戦争を必ず一緒にしますよとか、攻められたらこういうことしますよってことはありませんが、実はイギリスも準同盟国なんです。で、これはあまり報道されてませんが、日本とイギリスは次の第6世代戦闘機を一緒に作りましょうっていう、実はもうプロジェクトが起きてます。そうなんですか。はい。だから、
まあ、戦争っていう面に関していくと、第三次世界大戦は起きますが、上陸して、そう、日本の国がどうなるっていうことは起きません。で、なおかつ、お隣の中国は大変な打撃を食らうだろうなっていう、僕は感覚。これは宇宙人が参戦とかないんですか？なんかこう。しません。見守ってるんですか？見守ってます。2100年の世界では中国はないです。じゃあ、地図が変わってるわけですね。中国の領土はインドになってます。インドは、それぐらいインドっていうのが強くなる。我々ふるさと沖縄県は大丈夫なんでしょうか？はい、大丈夫です。2つ目ですね。はい。日本をめぐる大国の状態を教えてほしいです。はい。今言いましたように、はい日本は残ります。はい。そして中国は消えます。はい。で、韓国、北朝鮮もなくなってます。ほとんどがインドになってます。で、ロシアもあります。おそらく朝鮮半島はロシアになってると思います。そういうふうに見えました、僕には。で、GDP ってあるでしょ、いわゆるその、経済の力で言うと、日本は3位です。保ってるんですね。保ってます。まあ、そういう意味では、この戦争を介していろんなことが分かってくると思います。これ全ては言えないんですけども、この戦争によって人口の比率もだいぶ変わっていくんですよね。これはもう世界中。2100年の段階で50億以下になってます。もちろんそれは戦争でなくなるってことだけじゃないですよ。いろんな。はい。日本で言っても、2008年以降は、ものすごい勢いで人口減少してますから、まあ、相当な数は減ると言われてますよね。ヨーロッパとかはどうなってるんですか？ヨーロッパも、まあ、それなりに全部の国はほとんど残っています。統合したり離れたりってことはもちろんありますけども、まあ、イタリアとか、スペインとか、スイスとかっていうような、そういう、今皆さんがもちろん知ってる国々っていうのは残ってます。未来の仕事はすべてロボット化しているのか。はい。すべてロボット化。じゃあ人間はどうやって働いてる？いや、人間はもうほとんどそのロボットを制御したりとかしてますし、会社に行くのは週に2回、ロボットがほとんどやってしまっているので、仕事自体はね。人間のやる仕事がなくなるっていうのはありますね。そもそも今の3次元ってそのまま継続されてるんですか？その2100年まで。全然継続してます。なんか頭に線がつながってたりとか。ないです。ないですが、そうです。僕もその映像でしか見ませんでしたけど、なんかそういうチップみたいなのを体に入れてます。東京はものすごい発展してます。空中都市、今地上都市ですよね。地下都市もできてるので。なんかドラえもんとかで見てた世界？そうですね。やっぱりその地下の存在っていうのがものすごく東京の場合は発展していくみたいですね。すごいね。そういう意味ではやっぱり世界をリードしていく、その都市のあり方みたいのを作っていく、まあ、首都になっていくでしょうね。あと70年後、約70年後くらいでも、ずっとなんか世界をリードしてる東京なんですね。ただ今言ってる地上がどうとか空中がどうとかっていうのは今やってますよ、東京も。ドラえもんのように、人間が空を飛んでいく社会です、2100年は。ただ飛べる範囲と飛んでいい方向が決まってるだけです。飛行区域がちゃんと。飛行区域がちゃんと決まってて、あんなSF とか漫画みたいにあっちこっち飛べるわけではない。道路みたいに決まってる。決まってるんですね。道路とかもその範囲があって、いろんなものが飛び交ってるから危ないので、ここは飛べるけどこっちダメだよ、みたいな。すごいね。すごいね。これ年齢関係なく飛べるの？老化したら飛べないとかある？基本的に病気はほとんど治っちゃうんですよ。これは、この10年かからないかな。5、6年、7、8年の間にとんでもない発表があります。いわゆる体の病気が一切もう病気っていう考え方がなくなるようなものが発表されます。これはもうちゃんと一般の人にもちろん発表されて病気がなくなります。じゃあお医者さんたちはどうなんですか？医者はもうみんな大変なことになります。それでも発表されるんだ。はい。死なない時代が来るってことですか？まあ死なないっていうか、まあ病気がなくなる。寿命は要するに寿命はあります。寿命はあるんだけども、基本的には病気はなくなる。病気は治せる。まあ、病気って基本的には、この
いわゆる悪い菌がはいはい。進んでいくとか、いうことじゃないですか。でも、例えば、歩いてて転んで怪我しましたとか、手の骨が折れました。これはあるわけよ。で、実際に病院に治療に行ったりとかすると、人間が治すんじゃなくて機械が治します。あら。なんかスキャンして、みたいな。全部一瞬で治しちゃうんです。すごいね。そういう時代が来るから、病気がどうだったよね、あの時代はね、っていう時代が来ると思う。あ、じゃあみんな、なんか、老衰か何かで。はい、そうです。じゃあ健康的に寿命を全うできる。そうです。っていうこといわゆるピンピンコロリでいけるんですね。ピンピンコロリっていうか、まあ、あと何年ぐらいで死ぬよねってことがみんな分かってる。あ、じゃあ、就活終わりの活動もちゃんとできる。できる。時代が来るんだ。まあ、いわゆる一番歯ですよ。歯科に関してが、もう完璧にもうだから歯医者がなくなる。再生ができていくわけですね。再生ができるから、歯医者がなくなる。じゃあ本当にもう医者いらずな。今でいう西洋医学の医者がなくなる。今ね、実は私たちも気がつかなきゃいけないのは、私たち東洋人じゃないですか。だけど、やってる文化って全部西洋なんですよ。西洋ですね。そういうふうに今ぐちゃぐちゃになってるでしょ。そういうところが全部きれいに正されていく時代にもなってる。東洋のいいところももちろん残されるし、西洋も、やっぱりちょっと原始的じゃないですか。悪いものを切って捨てるとか、体の悪い菌を抑え込むとかしかできないので、そういうのも全部根本的に全部変わっていく。新しい医学が生まれるっていう考え方ですね。なら楽しみね。日本人はどんな働き方をしてますか？日本人は、まあ、だから、なんだろうな、今とあんまり変わんないんですよ、実は。変わんなくて、ただ、労働がなくなる。労働はロボットがいるんです。で、あと、なおかつ人口が相当減ってるので、今よりもね。だからその分だけ今のような感覚で人が集まってるっていうのはないんです。ちょっとずれるけど、このいわゆる AI じゃないですか、ロボットと言われている。この AI が人間を超えていって、なんか反乱とか起こしたりすることはない。できません。ロボットって素直なんですよ。明治維新の頃のその人口がだいたい3300万人ぐらいなんで、今の4分の1しかいなかった。で、明治維新から2008年までのこの150年間で、ものすごい増えたんですよ。そうですね。そう言われるとね。で、とんでもなく増えてるでしょ。で、増えてる中で何が起きたかっていうと、当然人が増えるってことは、物が必要になるから。だから、まあ、いわゆるベルトコンベヤー的な、いわゆるそういう大量生産っていう。で、私たちは大量生産の仕事に慣れちゃってる。そうですね。だから、黙って働けとか、言うことを聞けとか、上に反抗するなとかっていう、軍隊的な教育の中で来てるわけですね。でなおかつ、大学の勉強なんかでも全部そうですけども、基本的には自分たちが何を学びたいよりは、どこの大学に入りたいかっていう考え方がずれてるんです。例えば今で言うとね、この2024年段階でヨーロッパで大学に行く人の比率って、ヨーロッパ人は日本の8分の1なんですよ。なんでかっていうと、もう海外の方が進んでて、海外はどこの大学に行きたいはないの。何を学びたいか。だからそういうことを考える日本人が増えてくるのが2100年。そういうふうに生きてます。やっとなんだ。要は、いわゆる大量生産がなくなるから、そう大量生産のような仕事はロボットがやるわけですよ。そうですね。で、昔はロボットがいないから人間をロボット化してたわけですよ。ね。だから私たちの今の考え方ってまだ2020年でもまだズレはあるけど、上の言うこと聞けとか、聞かなかったら怒るとか怒鳴るとかっていうちょっと軍隊教育でしょ。2100年時代っていうのはもう上も下もなくなってるので、まあ役職はありますよ。上司とか経営者はあるけども、でも揉めたり喧嘩したりはないです、まあ直接働くのがロボットになってるから。あとはやっぱ DNA の考え方がちゃんとみんな分かっている時代なので、基本的にはだから、なんでじゃあ男女が結婚するかってなった時に、自分の DNA だけで言った方がいいじゃないですか。自分とね、同じ DNA だったら仲間同士だから喧嘩しないけど、じゃあなんで違う DNA とくっついて、また違う DNA を作るかっていうのは、これ菌に勝つためですよね。そうしないと菌に負けちゃうから DNA をどんどん勾配させていって、菌に対抗するために自分たちに人を作っていくわけですよ。っていう考え方が分かっていく時代、もちろんなっていくので、
基本的には人が生きていくっていう面に関して、ものすごくグローバル、なおかつ個人主義、だけどお互いに協力し合ってるというのが2100年。これを先に、まあなんだろうな、どの国よりも先駆けて、世界に見せてるのは日本人ですね。ただ、その当時の日本人、2100年当時の日本人が言ってるのは、日本ってやっぱりいいよねってことは相変わらず言ってますね。ああ、ね、ちょっと安心ね。そうだね日本ってやっぱりいいよね。日ねは。本ってね。はい。5個目。タイムマシーンはできてますか？もちろん。おー。タイムマシーンは意外と早く実は、皆さんの目の前に現れます。今の考え方よりもさらにプラスアルファされて宇宙人が教えてくれてる方法で移動するタイムマシーン。お互いの考えてることがあまり物を言わなくても交流しやすくなる。わあるじゃないですか、ー。今はいはいはい。そういう人たちが病気じゃなくなるそうです。あーニューロンとしてはい新しい人類うん。として認定されていく。おー一番僕が驚いたのはね、うん10万円札を見た。おー、すごい。